ジャイアンツ、この3連戦1勝1敗と五分の星で戦っています。本日は大歓声のここ明治神宮野球場からスワローズ対ジャイアンツの試合を解説に大谷昭彦さんと斉藤正樹さんをお迎えしてお送りしていきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。多彩な球種で上下左右に打者を揺さぶる作詞石川雅則、勇猛果敢に攻めに攻める内角打ちが千倍特許だ清水隆之、真ん中の高いところピッチャーまずはストライクを一つ取りました。ワンストライクノーボール。攻撃に入ります。ジャイアンツトップの清水、打球はセカンド、先頭バッター塁に出ました。右への打球はまさに雷、きっちり仕事するぞ三岡智博。さあ1球目低め、初球は外してきました。ノーアン、先頭打者が出ましたね。では勢いつきますよ。投げた内角への落ちる球、この球も外します。ノーツー。さあ3球目低め落ちる球、3球連続で外してきました。ここは歩かせるつもりでしょうか。4球目真ん中への落ちる球、これは見逃し、カウント 1&3。 さあうまくデータを活用して苦手コースを攻めきれるか。スクリュー、これは見逃し。さあ 2-3 になりました。一つ牽制を入れます。フルカウント、一塁ランナー大きくリードを取ります。ズバッと決まってストライクアウト。あらゆる球を打ち返す野球の天才、ウルフの牙がお前を狙っている、高橋由伸。際どいところ、初球は外してきました。ノーストライクワンボール。さあ2球目投げた、いい当たり、シングルヒット。まさに男の中の男、頼れる強打者小久保裕紀。さあ初球何を投げてくるか、内角へのストレート、これは外れてボール。2球目これもいい当たり、左中間へ、頭の上を越えた、先制のランナーホームへ、早くも先制。小久保、ここでタイムリーツーベースを放ちました。小久保、今日の初安打は先制となるタイムリー。広角打法で打撃向上、鉄砲型で守備も鉄壁、阿部慎之助。投げた、初球ヒッティング、センターへ、一気にホームを狙う、セカンドランナーホームイン。ジャイアンツ追加点を入れました。この当たりはさすがですね。低めの投球を見逃さずにうまく捉えましたね。お見事でした。空気を切り裂くハイパースイング、配球を読み抜くクレバーな大砲、タフィーローズ。さあ1球目ライトへ、落下点に入った。さあ2アウトになりました。速い打球を遠くに飛ばす積極的な打撃が新庄、斉藤隆之。初球何を投げてくるか、外角、初球は外してきました。ノーアン。さあ2球目投げた、内角、これは見逃し、ワンストライクワンボール。さあ3球目インコース低め、これは外れてボール、ワンストライクツーボール。3点差ワンエンドツー。さあ4球目内角へのストレート、これは見逃し、ツーツー、追い込んでいます。さあ勝負、平凡な当たり、セカンドへのゴロ、余裕を持ってアウト。
1回の表を終え、国母タイムリーツーベースで先制しました。序盤からうまくつながりましたね。これで乗っていけるんじゃないですか。切れ味鋭いスライダーで勝利を手にしろ、西村健太郎。頭脳派プレーで観客を沸かせる盗塁学の研究者、青木宣親。ライトはどうか、守備範囲ですが、これはアウト。ここでワンアウト。チャンスメイクもつなぎの打撃もできる野球職人、宮本慎也。初球何を投げてくるか。外角、これは見逃し、ワンストライク。2球目投げた、カーブ、見逃してストライク。ここまでは投手有利。1回の裏、3点差。この1球うまく当てた、レフトへ、間に合うか。難しい打球を取りました。どんな球でも一発が狙えるテクニシャン、守備と足でも見せるぞ、岩村明憲。低め、これは見逃し、ワンナッシング。2球目投げた、センターはどうか。これで3アウト。1回の裏を終え、西村、素晴らしい投球内容で初回を終えています。リズムがいいですね。次の攻撃期待できると思いますよ。野生の勘で守り抜く、打って塁に出るポジティブなリードオフマン、西俊久。アウトコース低め、ピッチャーまずはストライクを一つ取りました。ワンナッシング。先頭バッター西、8番からの打順です。内角、これは大きく外れています。ワンワン。3球目投げた、高め変化球、これも見ました。ワンストライクツーボール。2回の表、3点差、ワンエンドツー。アウトコース低め、今度はバッター振ってしまった。西、追い込まれてしまいました。この1球外のストレート、これは外れてボール。さあ、ツースリーになりました。バッターは今日8番に入っている西。まずは一人切り抜けだ。さあ、ワンアウト、ランナーなし。バッターボックスは9番西村。低いところ、これは見逃し。ワンストライク、ノーボール。石川、シンカー気味に早く落ちるスクリューボールに加え、ゆっくり落ちるチェンジアップを巧みに投げ分けて翻弄します。低め落ちる球、これは外れてボール。平凡な当たり、ショートへのゴロ。余裕を持ってアウト。さあ、ツーアウト、ランナーなし。バッターは清水。スライダー、これは外れてボール。ノーストライク、ワンボール。2球目投げた、外角、これは見逃し。カウントワンエンドワン。3球目投げた、真ん中高め、これは見逃し。カウント2エンド1。 2回の表、3点差、カウント2エンド1。スイングアウト。2回の表の攻撃が終了しまして、この回のジャイアンツ3人で攻撃を終わっています。なんとか抑えましたね。ここはよく投げましたよ。高めの失投は逃さん、ベネズエラ産の大和魂、ラミレス。バッターボックスに入ります、ラミレス。引っ張った、レフトへ、フェンス直撃です。
先頭バッター塁に出ました。ありがとう、本当にありがとう。プロ野球界を支える ID キャッチャー古田敦也。真ん中への落ちる球、これは見逃し、ワンストライク。さあ2球目、レフトへ、守備範囲ですが、ここでワンアウト。チャンスは俺に任せろ、グラウンドの考える人、鈴木健。初球打ち上げた、これは内野フライ、これはアウト。芸術的な内角のさばきでヒットを量産、真中満。さあうまくデータを活用して苦手コースを攻めきれるか。外角、これは見逃し、ワンナッシング。2球目、低めストレート、これは外れてボール、ワンストライクワンボール、ワンワン。さあ3球目、真ん中高め、これも大きく外れてボール、バッティングカウント。バッターボックスは今日7番に入っている真中。セカンドを回ってどうか、セーフ、シングルヒット。粘りの打撃で敵を打ち砕く、ガッツの塊、土橋勝幸。初球投げた、外角、これは見逃し、ワンストライクノーボール。さあ2球目、直球、これも見逃しました。さあどんどんストライクを取りに行きます。さあ勝負、ショートへのゴロ。スワローズ負けじと点を入れました。土橋、ここでタイムリーヒットを放ちました。スワローズ、これで得点差を縮めました。数字以上に意味のある1点ですね。ベンチのムードも良くなってきましたよ。二遊間へのゴロ。一塁は余裕を持ってアウト。2回の裏を終え、土橋、この人の活躍などでその差を2点と詰めています。ナイスバッティングでした。まだまだ試合は動きそうですよ。石川、3回のマウンドに向かっています。ジャイアンツ、バッターボックスは新岡、2番からの高打順です。いい当たり、落ちました、セカンドに行く。ノーアウトからランナーが出ました。さあ得点圏にランナーが出ました。バッターは高橋、これもいい当たり、セカンドへのゴロ。セカンドランナー三塁へ、ああ抜けた、どうだ、ホームイン。ジャイアンツ追加点を入れました。この当たりはさすがですね。迷いもなくしっかりと打ちましたね。お見事でした。さあランナーを置いて迎えるのは4番小久保。アウトコース低め、これは外れてボール、ノーストライクワンボール。2球目、外角、これは見逃し、ワンワン。3球目、真ん中低め、これは外れてボール、バッティングカウント。ワンエンドツー、3点差。チェンジアップ、これは大きく外れています。カウント、ワンエンドスリー。さあ5球目、投げ、ノーアウト、ランナー一塁二塁、バッターは5番阿部。低め落ちる球、初球は外してきました。ノーストライクワンボール。さあ2球目、低め、これには対応できませんでした。ワンストライクワンボール。さあ3球目、これもいい当たり、ライトへ、セカンドランナー三塁へ。
石川正念場です。バッターボックスには6番ローズ。初球低め、これは見逃し、ワンストライクノーボール。移籍後に課題の左投手を攻略したローズ。いい当たり、打球は一、二塁間へ。続いてホームへ、どうだ、ホームイン。ジャイアンツ追加点を入れました。ローズここで見せてくれます。狙ったところを逃しませんでしたね。ナイスヒットでした。ここで降板となりました。今日の先発石川、苦しいピッチングでしたね。本人が一番悔しいと思いますよ。さあうまくデータを活用して苦手コースを攻めきれるか。フォーク、初球は外してきました。ノーアン、5点差。2球目インコース外れています。鎌田、ボールが先行しています。マウンド上は鎌田、点を取ってくれた直後の回、ここは絶対抑えておきたいところ。うまいバッティング、これでダブルプレー完成。さあ2アウトになりました。これは助かりましたね。打球が強かったのが幸いしました。バッターボックスは8番西。初球何を投げてくるか。真ん中への落ちる球、見逃してストライク、ワンナッシング。さあ2球目、打球は三遊間へ。ジャイアンツさらに差を広げました。早くから打ってきましたね。打球方向などを考えずに打つことでいい結果が出たんでしょう。お見事です。さあ2アウト、ランナー1塁、バッターボックスには西村。真ん中の低いところ、見逃してストライク、ワンストライクノーボール。2球目投げた、ファウルボール。さあ勝負球、踏ん張りました。3回の表を終え、ローズ強烈な一撃で序盤から突き放しています。完全に主導権を握りましたね。さあ余裕をもらった西村、これでピッチングがどう変わってくるか。外のストレート、初球は外してきました。ノーアン、なんとか塁に出て足を使っていきたい。左に切れてファールボール。3回の裏、6点差、カウント1エンド1。低め、これは見逃し、カウント2エンド1。なんとしてもここは塁に出たいスワローズ。レフトはどうか、落ちました。先頭バッター塁に出ました。さあランナーを置いて迎えるのは2番宮本。外のストレート、見逃してストライク、ワンストライク。さあうまくデータを活用して苦手コースを攻めきれるか。あー、いい当たりでしたが真正面。ここでワンアウト。バッターボックスには3番岩村。さあ1球目、内角低め、これは見逃し、ワンストライク。2球目、外角高め、これは外れてボール、カウント1エンド1。さあ3球目、打ち上げた、これはアウト。バッターボックスにはラミレス。初球取れません、シングルヒット。
2アウトランナー1、2塁バッターは古田。外角見逃してストライク、ワンナッシング。さあ2球目、アウトコース低め、これは大きく外れています。ワンストライクワンボール。3球目真ん中高め、これは見逃し。さあ追い込んでいます。ツーストライクワンボール。さあ4球目インコースへのまっすぐ、これは外れてボール。ツーツー、ツーアウト、得点圏にランナーがいます。低め、これは外れてボール。ツースリー。マウンド上を迎えるのは西村、今日はまだ奪三振がありません。さあ2アウト、得点圏にランナーがいます。バッターは6番鈴木。低いところ見逃してストライク、ワンナッシング。さあ2球目、おっとこれは立ち上がれません。大丈夫でしょうか。どうやら大丈夫のようです。なんとか立ち上がり一塁に向かいます。さあ2アウト、得点圏にランナーがいます。バッターは7番真中。センターへ落ちました。続いてホームへ、ホームインです。スワローズ負けじと点を入れました。真中ここで見せてくれます。きっちりタイミングを合わせて見事に打ちましたね。見事でした。2アウト、得点圏にランナーがいます。バッターボックスは土橋。アウトコース高め、初球は外してきました。ノーストライクワンボール。2球目打ち上げた、落下点に入った。3回の裏を終え、鈴木この人のバットでその差3点まで詰めています。ワンチャンスだと厳しい点差ですが、まだ分かりませんよ。鎌田、4回のマウンドに向かっています。4回の表ジャイアンツの攻撃は清水、1番からの高打順です。スライダー、まずは1球ストライクを取ってきました。打ち上げた、ライトはどうか、これはアウト。ワンアウトランナーなし。バッターボックスには今日ツーベースを放っている新岡。低め、わずかに外れてボール。バッターよく選んでいます。塁には出したくないバッターです。2球目低めストレート、これは見逃し。ワンワン。ジャイアンツここまでで9安打。三塁側のスタンドに入ります。勝負球、スイングアウト。さあバッターは高橋、今日はタイムリーヒットを打っています。打球はセカンドへ、余裕を持ってアウト。4回の表を終え鎌田、この回三者凡退に切って取っています。気持ちよく投げてますよね。素晴らしい投球ですよ。4回の裏、3点差追いかけるスワローズ。この回の攻撃はラストバッターからの打順です。バッターボックスに入ります。鎌田、直球、これには対応できませんでした。さあ2球目投げた、アウトコース、これも見逃しました。2ストライク。さあ勝負、最後は外のストレート。ワンアウトランナーなし。バッターはトップに帰って青木。低いところ見逃してストライク、ワンストライク。2球目投げた、低め、これは外れてボール。ワンワン。ジャイアンツここまでリードしています。3点差。3球目直球見逃してストライク。
さあここまでは投手有利。さあ4球目投げた、外角、これは外れてボール。カウント2エンド2、ランナーなし、ワンアウト。大きく切れていきます。バッターボックスは今日1番に入っている青木。ショートへのゴロ、一塁は余裕を持ってアウト。バッターボックスは宮本、今日はヒットがありません。一塁側のスタンドに入ります。さあ2球目投げた、低め変化球、これは外れてボール。ワンワン。3球目投げた、スライダー、これは見逃し。2ストライク1ボール。スワローズここまでで6安打。センターへ、センター落下点に入っています。4回の裏を終え、西村、相手打線を3人で抑えています。リズムがいいですね。次の攻撃期待できると思いますよ。ジャイアンツ、この回の攻撃は4番からの高打順です。バッターボックスに入ります。小久保、外の変化球、初球は外してきました。2球目打球はサードへ、一塁は余裕を持ってアウト。さあバッターボックスは阿部、今日はヒットを2本放っています。インコース低め、これはボールとはっきり分かる球です。ノーアン。さあうまくデータを活用して苦手コースを攻めきれるか。シングルヒット。さあランナーを置いて迎えるのは6番、今日ヒットを放っているローズ。一塁側のスタンドに入ります。2球目投げた、直球、これは外れてボール。カウント1エンド1。3球目投げた、いい当たり、落ちました。シングルヒット。得点圏では高い打率をマークしているこの人の登場です。斉藤、初球何を投げてくるか。伸びる、ライト見送った、スリーランホームラン。この当たりはさすがですね。風を必要としない大きなホームランを見せてくれました。今ファン大歓声の中、悠然とした足取りでホームへと向かいます。ジャイアンツ、ここでダメ押し点を入れました。ここで投手を変えてきます。スワローズ、ボールのキレはまさにカミソリ、伸びのある速球で勝負。山部太、高め、これは空振り、ワンナッシング。さあ2球目直球、これは大きく外れています。カウント1エンド1。ジャイアンツここまでですでに2桁安打。アウトコース低め、これは見逃し。バッターは今日8番に入っている西。打ち上げた、左中間へ、これはアウト。さあ2アウトになりました。さあ2アウト、ランナーなし。バッターボックスは9番西村。高め、これは見逃し。ワンストライクノーボール。2球目三遊間へのゴロ、
ツーアウト、ランナー一塁、バッターは清水。今日はヒットを1本打っています。カーブ、これはバットが空を切ってしまった。ワンストライク。さあ2球目、低め落ちる球、これは見逃し。さあツーナッシング、追い込まれてしまいました。この1球、一塁へのゴロ。さあツーアウト、ランナー一塁二塁、バッターボックスは新岡。いい当たり、ショートへのゴロ。ランナー三塁を蹴った、セーフ、ボールは間に合わない。ジャイアンツ追加点を入れました。新岡ここで見せてくれます。まっすぐのタイミングを逃さずにきっちり合わせてきましたね。お見事です。さあバッターボックスは3番、今日ヒットを2本放っている高橋。初球打ち、ああ抜けた、ランナー3塁を蹴った、セーフ、ジャイアンツ追加点を入れました。高橋ここでタイムリーヒットを放ちました。山部、これでこの回に失点。バッターボックスには4番小久保。さあ初球何を投げてくるか、高め、これは見逃し。ワンナッシング。さあ2球目、打ち上げた、レフトへ、長い攻撃が終了しました。5回の表を終え、この中盤大量点差をつけています。ジャイアンツ今のところセーフティーリードですね。反撃に期待しましょう。5回の裏、大きく点差が開いています。追いかけるスワローズ、バッターボックスには岩村、3番からの高打順です。高めストレート、これは見逃し。さあ2球目、投げた、内角、これも見逃しました。ツーナッシング。ファウルボールです。スワローズここまでで6安打。打ち上げた、これはアウト。バッターボックスは4番ラミレス。平凡な当たり、ショートへのゴロ。一塁は余裕を持ってアウト。ツーアウト、ランナーなし。バッターボックスには5番古田。高めストレート、初球は外してきました。ノーアン。2球目、投げた、二遊間へのゴロ。一塁は余裕を持ってアウト。5回の裏の攻撃が終了しまして、この回のスワローズ3人で攻撃を終わっています。なんとか抑えましたね。ここはよく投げましたよ。6回の表、ジャイアンツ大量リードしています。先頭バッター阿部、5番からの打順です。際どいところ、初球は外してきました。さあうまくデータを活用して苦手コースを攻めきれるか。高め、見逃してストライク。ワンストライク、ワンボール。さあ3球目、外角、これは大きく外れています。ワンストライク、ツーボール。ジャイアンツここまでですでに2桁安打。インコース低め、今度はバッター振ってしまった。カウント2エンド2、ランナーなし。これはスイングアウト。さあワンアウト、ランナーなし。バッターボックスは6番、今日ヒットを2本放っているローズ。うまいバッティング、シングルヒット。
ランナーを置いて迎えるのは7番斉藤。左バッターボックスに入ります。平凡な当たり、一塁はこれで2アウト。バッターボックスは8番西。これはいけません。得点圏までランナーが進んでいます。高めストレート、これは大きく外れています。ワンワン。ジャイアンツすでに2桁安打を記録しています。乗ってますね。低め、これは外れてボール。ワンストライクツーボール。4球目高め、見逃してストライク。さあ2-2、追い込んでいます。マウンド上は山辺。ここまで奪った三振は1個。打ち上げたセンターへ、これで3アウト。6回の表の攻撃が終了しまして、この回のジャイアンツ1人残塁で無得点です。なんとか抑えましたね。ここはよく投げましたよ。6回の裏、大量得点差、追いかけるスワローズ。バッターボックスには鈴木、6番からの打順です。直球、これは見逃し。ワンストライクノーボール。さあうまくデータを活用して苦手コースを攻めきれるか。さあ2球目、真ん中低め、これは見逃し。さあ2球でバッターを追い込んだ。投げた内角へのストレート、ここで1球外してきました。2アン。スワローズここまでで6安打。低め、これは外れてボール。カウント2エンド2。何としてもここは塁に出たいスワローズ。高め、これも大きく外れてボール。さあ 2-3 になりました。マウンド上は西村。ここまで奪った三振は1個。うまいバッティング、打球がピッチャーを襲う。あー抜けた。先頭バッター塁に出ました。さあランナーを置いて迎えるのは7番真中。左バッターボックスに入ります。低め変化球、大きく外れてボール。2球目直球、これは見逃し。ワンストライクワンボール。3球目高め、これは外れてボール。ワンエンド2、大きく点差が開いています。ワンエンド2。真ん中低め、これは見逃し。さあ追い込まれてしまいました。さあ勝負球、外の変化球、これは大きく外れています。 2-3。 マウンド上西村、やや疲れが見え始めています。ピッチャー返し、二塁はどうか。ここでワンアウト。バッターボックスは土橋、今日はタイムリーヒットを打っています。直球、これは見逃し。ワンナッシング。さあ2球目、インコースへのまっすぐ、これは大きく外れています。カウントワンエンドワン。3球目、三遊間へのゴロ。一塁ランナーセカンドで止まる、シングルヒット。ここで勝負に出ましたスワローズ。古田流の野球道の一番弟子、一発のある打撃にも期待、小野光成。投げた、打ち上げた、センターはどうか。これはアウト。さあタッチアップランナースタート。これも抑えてツーダウンになりました。さあ2アウト、得点圏にランナーがいます。バッターボックスには青木。真ん中低め、初球は外してきました。塁には出したくないバッターです。スライダー、これも見ました。バッター有利なカウントになりました。6回の裏、大量得点差、
際どいところ。素晴らしい選球眼ですね。さあこれは非常に厳しいカウントになりました。ショートへのゴロ。二塁へ、二塁フォースアウト。6回の裏の攻撃が終了しまして、この回のスワローズ大きなチャンスを得ましたが、スコアボードにはゼロの文字が入っています。選手交代が今審判に告げられました。泰然自若のピッチング、急角度のボールで敵を鎮圧、ゴンザレス。7回の表ジャイアンツ大量リードしています。この回の先頭は西村、内角へのストレート、これには対応できませんでした。さあ2球目投げた、真ん中低め、これは大きく外れています。ワンストライクワンボール。ジャイアンツここまでですでに2桁安打。3球目ファウルボール。マウンド上迎えるのはゴンザレス。打たされたか、打球はサードへ。先頭バッター塁に出ました。さあランナーを置いて迎えるのは1番清水。内角へのストレート、見逃してストライク、ワンナッシング。2球目低め、この球にも手を出しません。さあ2ストライク、ここまでは投手有利。勝負、まずは1人切り抜けだ。ワンアウトランナー1塁、バッターは新岡。今日は2本のヒットを放っています。直球わずかに外れてボール、バッターよく選んでいます。2球目さあゲッツーコース、2塁送球、ダブルプレー。ゴロを打たせてゲッツーでチェンジ、これ以上ないいいリズムですね。7回の表の攻撃が終了しまして、この回のジャイアンツランナーを出しましたが無得点に終わっています。7回の裏大量得点差、追いかけるスワローズ。先頭バッター宮本、2番からの打順です。内角ピッチャー、まずはストライクを1つ取りました。2球目投げた、抜けた、先頭バッター塁に出ました。さあランナーを置いて迎えるのは3番岩村、左バッターボックスに入ります。初球ヒッティング、頭の上を越えた、ランナーホームへ、どうだ、ホームイン。まだ試合はわからない。岩村ここで見せてくれます。高めの投球を見逃さずにうまく捉えましたね。ナイスバッティングです。ここでピッチャー交代のようです。ちょっと疲れが見えてきましたね。先発の役目はしっかり果たしましたよ。妖刀村正級の鋭利なシュートで打者を切る中村隼人。スライダー、これは見逃し、ワンストライクノーボール。2球目低め、わずかに外れてボール、バッターよく選んでいます。3球目外の変化球、素晴らしい選球眼ですね。バッティングカウント、スワローズここまでですでに2桁安打。いい当たり、しかし三塁側のスタンドに入ります。勝負球、これもいい当たり、レフトへ、レフトバック入った、ツーランホームラン。
えてレフトスタンドに花火を打ち上げました。今ファン大歓声の中、悠然とした足取りでホームへと向かいます。この勢いで逆転に結びつけていけるかスワローズ。ノーアウトランナーなし、バッターボックスは5番古田。外の変化球、これは見逃し、ワンナッシング。2球目投げた、低め変化球、これは外れてボール、ワンストライクワンボール。さあ3球目投げた、アウトコース低め、これは外れてボール、カウントワンツー。スワローズ流れが来ているようです。5点差。内角、これは見逃し。さあ追い込んでいます。ノーアウト、低め変化球、これは大きく外れています。ツーストライクスリーボール。さあこの1球、いい当たり、レフトへ、ああ落ちた、セカンドに行く。これも続いて4連打。さあバッターは鈴木、初球ヒッティング、一塁へのゴロ、ああ抜けた、シングルヒット。さあバッターボックスには今日ヒットを2本放っている真中、ピッチャー返し、今ランナー悠々とホームイン。まだ試合はわからない。初球から飛ばしてきました。ヒットとは言えないですね。バッターを褒めましょう。お見事でした。ノーアウトランナー1、2塁、バッターボックスは8番土橋、今日はここまで2安打です。外寄りの落ちる球、これは見逃し。2球目内角へのストレート、これは外れてボール、ワンワン。3球目低め落ちる球、わずかに外れてボール、バッターよく選んでいます。4球目低め落ちる球、これは外れてボール、ワンストライクスリーボール。さあ5球目打ち上げた、左中間へ、これはアウト。ここでワンアウト。選手交代が今審判に告げられました。ハンカチョーカ、さあハッタハッタ、今日もカンピューターが冴え渡る佐藤真一。平凡な当たり、さあゲッツーコース、二塁はどうか、一塁セーフ、中村正念場です。ワンアウト満塁、バッターボックスにはトップに帰って青木、今日はヒットを1本打っています。初球は外してきました。塁には出したくないバッターです。二遊間へのゴロ、ランナーホームへ、行けるのか、まだ試合はわからない。さあランナーを返すことができるか、注目のバッターボックス宮本。ここで投手を変えてきます。ジャイアンツ150キロオーバーの弾丸ストレートで奪三振ショーだ、久抜き広志。さあ注目の初球、三遊間へのゴロ、まだ試合はわからない。この当たりはさすがですね。このコースに決めていたんでしょうね。それにしてもいい当たりだったと思います。お見事でした。得点圏では高い打率をマークしているこの人の登場です、岩村。さあ1球目強引なバッティング、ああ抜けた、バックホーム、
ランナー三塁を蹴った。セカンドランナーホームイン。まだ試合はわからない。このチャンスにタイムリーヒットを放ちました草貫。これでこの回に失点。おっと、先ほどのクロスプレーでどこか痛めたか。どうやら大丈夫のようです。場内からも拍手が起きています。非常にバッティング好調なこの人を打席に迎えます。バッテリー踏ん張れるか。ラミレス、さあ初球何を投げてくるか。レフトへ、掴んでアウトになりました。7回の裏を終え、スワローズこの終盤で1点差に詰め寄りました。ワンチャンスでどうにでもなる状況ですからね。最終回まで目が離せません。選手交代が今審判に告げられました。低めにコントロールされた投球術で勝負、川端龍。先頭バッター高橋、3番からの好打順です。いい当たり、打球は一、二塁間へ。先頭バッター塁に出ました。さあランナーを置いて迎えるのは4番、今日ツーベースを放っている小久保。低め変化球、これは空振り、ワンストライク。2球目内角、これには対応できませんでした。どんどんストライクを取りに行きます。この1球、低め落ちる球、これは大きく外れています。2アン。さあ勝負球、フォーク、これも見ました。2ストライク2ボール。ジャイアンツここまでですでに2桁安打。低め落ちる球外れています。さあフルカウント。バッターボックスは今日4番に入っている小久保。ワンアウトランナー1塁、バッターボックスは5番阿部。今日ここまで3安打です。これもいい当たり、シングルヒット、追加点のチャンスです。ここでバッターローズ、この場面では三振が欲しい。これはどうだ、ホームランか。ライト見送った、スリーランホームラン。この当たりはさすがですね。風を必要としない大きなホームランを見せてくれました。今ファン大歓声の中、悠然とした足取りでホームへと向かいます。ジャイアンツこれで勝利をほぼ確実なものにしました。ここで降板となりました川端。まんまと捕まりましたね。かなりがっくりきてると思いますよ。豊富な球種で交響曲を奏でる卓球のコンダクター三沢光一。スライダー、初球は外してきました。ノーストライクワンボール。2球目投げた、低いところ、これも大きく外れてボール。ノーストライクツーボール。ボールが先行しています。真ん中低め、見逃してストライク。カウントワンツー。スワローズ流れが来ているようです。さあ4球目、外のストレート、わずかに外れてボール。コースを狙いすぎているんでしょうか。5球目投げた、真ん中低め、これは見逃し。カウント2エンド3、ワンアウト。ファウルボール。
バッターボックスには今日7番に入っている斉藤。一塁へのゴロ。これで三者連続ヒット。ワンアウトランナー一塁。バッターボックスは8番、今日ヒットを放っている西。インコース初球は外してきました。一塁ランナー大きくリードを取ります。さあうまくデータを活用して苦手コースを攻めきれるか。ファーストランナースタート、うまく捉えた。これはアウト。なんとかダブルプレーは免れた。バッターは久貫。高いところピッチャーうまく外してきた。ワンストライク。2球目外角、これは外れてボール。カウントワンエンドワン。ランナーを警戒します。ジャイアンツここまでリードしています。直球わずかに外れてボール。バッターよく選んでいます。バッターは9番、途中から投げている久貫。打ち上げた。これで3アウト。8回の表を終えローズ、最後はこの人のバットから追加点を挙げ、この回4点リードを築き上げています。ジャイアンツ8回の裏、4点差追いかけるスワローズ。バッターは古田、5番からの打順です。フォーク初球は外してきました。ノーストライクワンボール。さあ2球目投げた。アウトコースへの変化球、これは見逃し。ワンワン。さあ3球目投げた。インコース高め、これは見逃し。さあ早くも追い詰めました。スワローズここまでですでに2桁安打。ファウルボールです。ノーアウトランナーなし。際どいコース、わずかに外れてボール。バッターよく選んでいます。再びリードを広げてもらっています。マウンド上久貫。さあ6球目打ち上げた。これはアウト。さあバッターボックスには6番、今日ヒットを2本放っている鈴木。直球これは見逃し。ワンストライク。さあ2球目投げた。外角外れています。ワンストライクワンボール。スワローズ流れが来ているようです。4点差。直球これは見逃し。カウント2エンド1。バッターボックスは今日6番に入っている鈴木。当たりは今一つ。打球はサードへ。余裕を持ってアウト。さあバッターボックスは今日ここまで3安打の真中。レフトへ。これで3アウト。8回の裏、この回のスワローズ3人で攻撃を終わっています。うまく抑えられましたね。ナイスピッチングでしたよ。三沢9回のマウンドに向かっています。ジャイアンツこの回の先頭は清水。外のストレート、これは外れてボール。ノーワン。さあ2球目投げた。インコース低め、これは見逃し。ワンストライクワンボール。ジャイアンツ当たりに当たっています。ファウルボール。ノーアウトランナーなし。当たりは今一つ。一塁送球。
ワンアウトランナーなし、バッターボックスには新岡、今日は2本のヒットを放っています。初球打ち、ピッチャー強襲。さあ2アウトランナーなし、バッターボックスには今日当たりに当たっている高橋。さあどうか、入った、ホームラン。際どいボールをなんとか捉えてレフトスタンドに花火を打ち上げました。今ファン大歓声の中、悠然とした足取りでホームへと向かいます。ジャイアンツ、これで勝利をほぼ確実なものにしました。さあ2アウトランナーなし、バッターボックスには小久保、今日はタイムリーツーベースを打っています。インコースへのまっすぐ、見逃してストライク、ワンストライク。さあ2球目、投げた、内角への変化球、わずかに外れてボール。コースを狙いすぎているんでしょうか。さあ3球目、投げた、真ん中低め、見逃してストライク、2ストライク1ボール。ジャイアンツここまでリードしています、5点差。後ろへのファールボール、バッターは今日4番に入っている小久保。ショートへのゴロ、一塁は余裕を持ってアウト。9回の表を終え、高橋この終盤でさらに突き放す一打です。ワンサイドになりましたね。でもゲームセットまで分かりませんからね。ここで投手を変えてきます。ジャイアンツ、驚異のジャイアントカーブでピンチを切り抜ける岡島秀樹。真ん中へのストレート、ピッチャーまずはストライクを一つ取りました。2球目、一塁側のスタンドに入ります。スワローズ流れが来ているようで、選手交代が今審判に告げられました。テスト入団を経てやってきた黒船、アメリカでの実績もあるぞ、アダム・リグス。低めストレート、これは外れてボール、ノーアン。さあ2球目、低めストレート、これは見逃し、ワンストライクワンボール。ジャイアンツここまでリードしています。打ち上げた、レフトへ、落下点に入った。さあバッターは今日ヒットを放っている青木。平凡な当たり、セカンドへのゴロ、余裕を持ってアウト。これでゲームセット。興奮冷めやらぬ明治神宮野球場からナイトゲームの模様をお伝えしてまいりましたが、ジャイアンツスワローズを下す結果となりました。レポーターの内田恭子です。はい、どうぞ。それでは勝利チームジャイアンツ監督の談話です。よく打ったし打たれたな、打線は良くなってきたんじゃないかと今日の勝利を振り返っていました。それでは今日のハイライト行ってみましょう。まずは1回の表、ワンアウトランナー1、2塁、ジャイアンツこのヒットが先制のタイムリーとなります。しかしこちらも負けていません。7回の裏、スワローズこのホームランで点差を縮めます。しか
しこちらも負けていません。8回の表ジャイアンツ、相手を突き放す見事なホームラン。さらに9回の表ランナーなしジャイアンツ、相手を突き放す見事なホームラン。そして9回の裏ジャイアンツ、最後はきっちりアウトを取ってゲームセット。ジャイアンツ見事勝利を手にしています。この試合の模様は実況三宅でお伝えしてまいりました。それでは皆さんごきげんよう。We'll be right back.